GoPro Hero 8予約販売開始されましたね。いやーこれね、僕すごい楽しみにしてたんですよ。去年日本一周の旅とか配信したと思うんですけれども、その時にね、ほんと GoPro さんにはお世話になりまして、 GoPro Hero 7、買ってね、それを使って日本一周をしたという感じでございました。はい、そういうこともあってね、本当に GoPro っていうさ、GoPro にはね、本当思い入れが強くてですね、今回もね、なんと、予約購入開始日の本日、予約してまいりました。はい、公式サイトの方で予約すると SD カード1枚無料で付きますので、結構お得ですよ。はい、ということでね、今回僕がこの GoPro Hero 8を、買った理由としてですね、単純に GoPro が好きだからっていうそこに尽きるところではあるんですけれども、どのあたりがね変わったのかっていうのをちょっと、簡単に比較してみたいと思います。ただ比較とは言ってもまだ実機が手元にないですので、もうネットに出ている情報をですね元にやっていきたいと思います。まず比較その1なんですけれども、大きさですね。こちらにあるのが GoPro Hero 7ということになるんですけれども、このサイズ感なんですよね。 GoPro シリーズは今までね、大きさっていうのは変わらずこのぐらいのサイズでやってきたんですけれども、今回は、大きさが少し大きくなるみたいです。 Hero 8になってね。とは言ってもですね、ネットで見た比較画像なんかを見るとそんなに気になるほど大きくなってるって感じはなくて、一回り以内の、サイズアップに抑えられてるかなという感じです。GoPro もともとすごいちっちゃいので、ちょっと大きくなったぐらいじゃね、あんまり支障はないと思います。で、現行価格なんですけれども、GoPro Hero 7よりも、1万円高い、5万800円という金額でね、今、サイトの方に出ております。なので、価格比較としては、今現行の新品だと1万円ぐらいの差があるということになりますね。で、それからですね、夜間撮影がかなり強くなったみたいです。最近はほら、iPhone とかもそうでしたけど、電源入れちゃった。最近の新型 iPhone なんかも、前機種よりナイトモードって言ってね、夜が強くなったっていうことだったんですけれども、この GoPro も、前機種よりは、夜間撮影の能力が上がったみたいです。どのぐらいホワイトノイズが出ないのかっていうのはね、ちょっと届いてからしか検証できないんですけど、すごい楽しみです、僕の中では。で、それからですね、手ブレ補正機能がさらに強化されたということで、こちらの GoPro Hero 7にはハイパースムーズっていうものが入ってるんですけれども、それがさらに強化されたものが入ってるっていうことで、いや、このね、ハイパースムーズってもうすでに優秀で、手持ちで歩いても全くブレない、もうジンバル使ってるんじゃないかなぐらいの映像が撮れるんですよね。それがさらに強化されたってことで、一体全体もうどんだけブレねえんだっていう話ですよね。このあたりね、僕ちょっと楽しみにしております。で、最後にもう一つ、Hero 7からの変更点としては、Hero 7はね、下にマウントがついてないんですよ。マウントって何かっていうと、三脚とか自撮り棒とかをくっつけるためのものなんですけれども、それがね、Hero 7にはついてないです。で、どこについてるのかというと、外を覆うフレームっていうものをはめてですね、そのフレームの下についているマウントを利用するっていう形だったんですよ。ただ、今回の Hero 8からは、なんとね、こういう感じで、すでに下にマウントが内蔵されていて、それをパカッと開くような形でね、使うみたいです。ということは、いちいちフレームの中にこれを入れなくていいということになりますので、このあたりはだいぶ楽ですね。 GoPro Hero 8も水深 10m まではね、この裸のままいけるそうなので、もうそこに自撮り棒をつけてですね、海にそのまま飛び込むとか、そういうアクションもできるようになるわけですね。これはね、かなり便利だと思います。さあ、続いてね、目玉のポイントをいくつか挙げていきたいと思います。手ブレ補正、先ほども言いましたけど、ハイパースムーズ 2.0 ということでね、バージョンがかなり大幅に改善したというふうに、書いておりますね、公式サイトに。具体的に言うと、ブーストっていう複数のレベルでの安定化機能を搭載しているみたいなんですね。で、その他ですね、アプリの中で水平維持する機構なんかも備えてるみたいで、これは僕が思うになんですけど、ソニーの RX02 が販売された時に、アプリの中からね、こう手ブレ補正をかけれるっていう機能があったんですよ。それなのかなとかって思ったりしてるんですけど、そのあたりも届いてからちょっと検証してみたいと思います。で、その他、タイムワープ 2.0 ですね。これも、従来の GoPro にあるタイムワープ機能が強化されたというものだと思います。タイムワープっていうのはどういうものが撮れるかというと、こんな感じですね。早送りっていうのかな、コマ送りみたいな感じでタイムラプスに近い機能なんですね。こちらもね、バージョンアップしたということで、ちょっと楽しみですね。
で、それから、スーパーフォトプラス高性能 HDR という機能ですね。これもかなり売りの機能らしくてですね、 HDR って何かというとハイダイナミックレンジっていう、呼称の略なんですけれども、明るいところ、中間層、暗いところっていう、それぞれの階調をですね、綺麗にバランスよくこうデジタルで補正してくれて映像を吐き出してくれるので、かなり、美しいダイナミックレンジの広い映像になるんじゃないかなと僕は期待してますね。このあたりはもうすでに公式の方からもいくつか動画が出てたりするので、そういうのを見るといいかもしれないですね。はい、という感じでですね、新機能は、他にもいくつかあるんですけれども、目立った新機能はこのぐらいな感じですかね。機能的に言うと、このハイパースムーズとかタイムワープっていうのは実際に使ってみないとわからないですので、どのぐらいの進化がしてるかっていうのはね、届いてからちょっと楽しみにしたいと思います。で、動画性能、基本性能なんかに関してはもうほぼほぼ変更がなくてですね、そんなにパワーアップした感じはないかなという気がします。はい、ここまでは GoPro 本体だけの変更点とか、それから Hero 7との違いを話していったんですけれども、僕がね、気になっているのはそこじゃないんですよ。いくつかのモジュラーが出ていてですね、こういう感じで3種類用意されてるんですけれども、一つはメディアモジュラーと言いまして、高性能のショットガンマイクがついていて、それから 3.5 ミリ の, マイクのピンジャックなのかな、とか、あとは HDMI の出力ポートとか、それから2つのコールドシューマウントがついてるということで、かなり GoPro の拡張性に期待を持たせてくれるようなモジュラーになってるんですね。で、この他にもですね、ディスプレイモジュラーというものがありまして、フリップスクリーンって言って、こう要はここの上に画面がついてるわけなので、自撮りがしやすいわけなんですよ。正直ね、オズマアクションみたいにここの部分が、全面モニターになるかなっていう期待をしてたので、これは残念な部分ではあるんですけれども、外部パーツとしてね、こういうディスプレイモジュラーを用意してくれたっていうのはすごく嬉しいことです。で、それからライトモジュラーといって、こういうものですね、GoPro の上に、ライトをつけるようなものになっていますので、夜の自撮りの撮影なんかも十分できるということで、かなりビデオブログの撮影がはかどるんじゃないかなと思っております。このあたりの3種類のモジュラーは、全部2019年の12月より予約受付開始ということで、12月になったらね、もう速攻、音の速度で予約していきたいと思います。ということでね、GoPro Hero 8、今回もね、いろんな方に刺さる機材になってるんじゃないでしょうか。もう家族連れでね、こう家族との時間を気軽に撮りたいっていう人にもいいでしょうし、それからビデオブログですね、自分を自撮りしながら、使うっていう人にもすごくいいんじゃないかなと思いますね。あとはダイビングとか、そういうアクティビティですね、クライミングとかさ、そういうスポーツやる人なんかにもすごいいいと思いますし、もう動画残したいなって思っている人は誰が買っても後悔しないような、そういう動画機になってるんじゃないかなというふうに思いますね。はい、ということでこんな感じです。さらっとね、もうスパパパッと説明していきましたけれども、新しい GoPro、非常に期待が持てる面白い機能がいっぱいということで、もう届くのが待ち遠しい、早く届いてほしい。まだ α6600 も11月にならないと届かないしね、もう欲しいものがわんさかわんさか、注文して届かないものがあるっていうのはね、本当に心がモヤモヤしてきますね。はい、いやでも本当に興奮しました。ずっと風邪ひいてたんですけどね、もう風邪も吹っ飛びましたよ。ということで、また物が届き次第ですね、動画を出していきたいと思いますので、楽しみにしていてください。購入検討されている方なんかはね、少しでも参考になってくれたら嬉しいです。それではまた次回もお楽しみに。See you! はい、いいよ。びちょびちょやないの。ちょっと何やってんの、ちゃんまりさん。ペットボトルが柔らかくてさ、もう一回いくよ。掴んじゃった。はい、スタート。よし、いいよ。